代表なくして、課税なしとは、アメリカ独立戦争時のスローガンの一つ。当時、イギリス領であった北アメリカ東部に植民していた、人々は、税を課せられていながら自ら選出した、第二子をロンドンにある、英国議会へ送ることが許されておらず、これを不服とした、植民地民の間で、イギリス本国への反感が生まれ、独立への機運を高めた。代表なしの課税は、 イギリスの言った主要な不法行為の一つとして、アメリカ独立宣言においても挙げられている。人民が自ら選出した第二子の承認なしに政府が人民を課税することは不当であるという理念自体は、13世紀に制定されたマグナカルタに由来するもので、以来イギリス法において、長らく人民の権利の一つとして保障されてきていた。 独立戦争時のスローガンとしての代表なくして、課税なしは、マサチューセッツ州ボストンにあるオールドウェストチャーチの牧師ジョナサン・メヒューが同教会においていった説教においていったのが最初で、あるとされる。同種のスローガンである、代表なしの課税は暴政であるは、マサチューセッツ州の弁護士、ジェームズ・オーティスが1764年に、イギリスの課税を批判するパンフレットにおいていったのが、 最初とされる。代表なき課税と株に書かれた d c のナンバープレートコロンビア特別区は議決権を持った連邦議会議員を選出することができないため、州昇格運動のスローガンの一つとして用いられている。2000年には市の運輸当局が代表なき課税と書かれた自動車ナンバープレートを発行している。2007年には25セント高価の地方デザインとして、 代表なき課税か、代表なくして、課税なしとデザインに入れることを提案したが、造幣局に却下され、DC の標語でもある、構成を全員に、で妥協した。また現代の T ーパーティー運動でも、近年の財政膨張は、国民の意図に反するものであるという主張をもとに、唱えられることもある。なお、DC と同様に会員に議決権のない代表者を、 送るのみであるプエルトリコや北マリアナ、アメリカンサモアなどの海外領土の住民には合衆国の連邦税が課税されない。ただし、d c と異なり大統領選についても住民は選挙権を有しない。ありがとうございます。